ということで、実はですね、今回は前回なんとですね、Zoom でですね、ジムナストのオンライントレーニングというのをですね、ご紹介したんですけども、まあその一部をご紹介したんですが、体操競技の選手のトレーニングって独特なんでですね、それがすごい気になるという声がですね、たくさんありましたんで、今回はなんと池谷教体操クラブのジムナストクラスがやってる、まあオンラインでのトレーニングですけども、それをですね、もうすべて見せたいと思います。その場でできるということがほとんどなんですけども、体操選手も全身使えますんで、いろんなトレーニングをするんですね。だからいろんな種類があります。それをですね、すべてお見せしようかなと思うので、ぜひですね、皆さんもこれを見ながら一緒にやってみてください。多分できないのがほとんどだと思いますが、相当大変なんでですね、無理をしないようにぜひですね、一緒にやってみてください。それでは Zoom でのオンライントレーニング始まります。セット倒立いきます。セット倒立ね、こうやるでしょ、これこうやって腰を押さえるね。これができた人は今度手横後ろか後ろで、これで1分間いきますね。腰を押さえないでできるようにみんな頑張っていくよ。よーいドン。はい、セット倒立どうぞね、腰を押さえないでもできる人は手は後ろに押さえて、そう、それで頑張る。はい、終わり。 OK。 じゃあ今度はいつもやってる3点倒立です。3点倒立、頭とおでこの間ついてしっかりね、まっすぐ、ここの体、ここはまっすぐだよ、ここまっすぐにしてよ。はい、3点取れていきます。1分、よーいドン、ね、頭痛い人は枕とかそういうあれ使っていいからね。はい、終わり。じゃあ続いて言いますね、神秘倒立やります。できる人は浮き腰からで、できない人は立った状態から神秘倒立ね。で、これもできない人は壁、ここに壁をつけての神秘倒立ですよ。壁背中につけて神秘倒立ね、ちゃんとしっかり止まる。で、浮き腰の人は下ろす時もゆっくりゆっくり下ろすよ。ゆっくりゆっくり頑張って、ゆっくり下ろす。いいですかね。はい、じゃあ10回いきます。神秘倒立、はい、よーいドン。はい、頑張って、膝つま先下ろすときもゆっくり頑張るよ。そう、頑張って頑張って。コーチも頑張るからみんなも頑張れ。いきますよ、できるだけ動かないように。できない人は壁倒立でもいいですよ、ね、動いても倒れないのが一番いいですからね。動かないで倒れるのはダメですよ。動いてもまあなんとか残るようにしてください。ではいきますよ、よーいドン。ゆっくり回る、ね、そしてポーズまでしっかり。はい、じゃあ10回やってみよう、よいどん。はい、
はい、しっかりいくよ。はい、しっかりゆっくり回るよ、ゆっくり。ゆっくり回る、ゆっくり。そう。ゆっくり回るよ。膝を曲げて、では頭で肘を開いて、これで横1、2、3、4、ね、これ20回やってください。よーいどん。はい、膝曲げて、膝を動かさないように左右に振ります。肘はできるだけ開いておいてください。肘は開いておく、肘は開いておく、肘は開く。20回ですよ。頑張って。終わった人は休憩。背筋は、じゃあこの全体上げる、全体上げるやつ。これを30回やって、10秒キープいきます。10秒キープ。いきます。よーい、ドン。はい、30回。まず。頑張れ。両方上げて。頑張れ。で、10秒キープね。次、いきます。いいですか？横、仰向けで寝て、手をまっすぐ前。ね、足上げて、ね、足交差。足交差、これ20回。ね、これ、20回。最後、V 字腹筋、10回、20、20、10です。はい、よいしょ。はい。前後にやで、交差するんやで、交差するのが20回、上下に振るだけを20回。で、最後、V 字腹筋で、つま先伸びてる？つま先ちゃんと伸ばしてよ。次、横、横ゆりかご、これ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 できへんよ、これ。横のゆりかご、ね、状態、やって。はいよ、よいどん。ゆりかご、20回、左右やって。ゆりかご、20回、左右。横向いてる、真横向いて、ちゃんとやるよ。前終わったら、休憩。じゃあ続いていきますよ。腕立て伏せ今度いきます。ね、いつもやってるやつ。ここからね、グーとファね、手と足両方同時にね、開くね。それを20回どうぞ。はい、ちゃんとしっかり押してよ、押して押して。うい、足閉じたり開いたり、ちゃんと閉じてよ、閉じたり開いたり。ふいふいふい、頑張れ。閉じたり開いて。ふいふいふい。はい、次は腕立て伏せでジャンプして手を叩きます。ここからね、肘曲げたとこから。はい、これ15回どうぞ。しっかり曲げて上がる。そう、しっかり曲げて、曲げてから。はい、次いきます。はい、今度手を前にして片足スクワット。これでスクワットできへん。片足スクワットやってください。これで片足スクワット、頑張れ。はい、どうぞ。 C クラス10回でいいよ。 AB クラスは20回で、できない人は壁に手をついてやってください。できない人は壁に手をつく。しっかり前の膝伸ばして、手は前で頑張るよ。手は前で頑張る、前で頑張ると、前で頑張る。さあ、続いてのやついきます。今度は足開く、ね、できるだけつま先をちょっと開く、開いて手を前にしてスクワット。これ10回ね、終わったらキープ。1、2、3、4、5、6、7、10回。
で、つま先だけ上げる。腰を動かさないでつま先だけ上げる。わかるね。これコーチの号令に合わせていくから、みんなコーチの号令でいきます。はい、いきますよ。ゆっくりやるからね。はい、手みんな形作って、足開いて手は前。はい、いきます。次、腕立て伏せのウェーブね。ちょっとこれは足を近くに置きます。いいですか。腕立て伏せ、普通の腕立て伏せこうですけどね、肩まっすぐですけど、ちょっと足を近くね、近くに置いて、こっから曲げてグッと前で、グッと後ろにね、前にギュッと前に出して、ギュッ、その時脇はこう開かないよ、脇締めたまんま。はい、これいきましょう。10回、よいどん。はい、前にギュー出して、はい、それで後ろに、後ろに曲げて、後ろに戻す。そう、前にギューッと出して、ちゃんと曲げて、肘をしっかり曲げないと効かないよ。肘をしっかり曲げて前に出す。で、後ろできたら休憩。はい、次いきます。次はね、斜めでまっすぐね、で、これ足を、これで1分間いきます。よーい、ドン。頑張れ。じゃあ反対も一緒。まっすぐね、ここまっすぐしといて、しっかりね、このまま足だけ上げる。いい、はい、頑張れ。しっかり上げる足、形気にしてよ、形。はい、終了。次はね、足全開じゃなくて、ちょっと狭めにして、で、手はね、膝ぐらいね、ここ膝ぐらいまで手を前について、で、つま先膝伸ばして、足だけ上げる。上げるんだけども、これつかないで、こうやってついて上げる、こうやってやるんじゃなくて、つかないように上げる。わかる。で、手もこうじゃなくて、手はパーでちゃんとつく、ちゃんとパーでついて上げる。いいですか。10回で、平脚もやります。平脚も一緒。ここからね、足、これわかる、足つかないようにね、つかないように、平脚と開脚、脚と平脚、10回ずついきます。よいどん。はい、膝曲がってる、膝曲げない。そう、膝曲げないで、つま先膝伸ばして、続いていきます。スクワットジャンプね、で、前で膝まっすぐですよ。まっすぐ前に、まっすぐ前ね、上体あんまり倒さない、まっすぐね、まっすぐから上にジャンプ、手を後ろ、ジャンプするときに手を後ろ、膝をまっすぐ、手を後ろ。はい、いきます。20回、よーい、ドン。体あんまり上体倒さないで、上体を起こしたまま、さあ、続いては片足スクワットね、手腰、ここから、はい、
ね、これこれガンガンやらないでよ、膝痛いよ。ね、ゆっくり下ろす。はい、20回よ、移動。はい、はい、しっかり上体を動かさないでね。肩幅、手の幅、肩幅でね、四つん這いになって胸を下げて起こす。ね、四つん這いから胸を下げて起こす。下げて上げる。ね、はい、これ30回いってください、どうぞ。起こしてあげる。下に、一回伸ばす。上に投げる。30回。しっかり、しっかりの。胸をもうしっかり伸ばしてよ、下に。肘は曲げないよ、肘は。続いては、手は仰向けに寝て、手は横です。横。で、横でいいです。ね、横で足90度に上げます。こっから左右足つかないように、つかないように、つかないようにね、足つかないように横に。これ10回やったら下ろして、ここでキープ10秒左右やってね。で、今度は手を伸ばして一緒、左右。うわ、伸ばして左右、これ難しいよ。頑張る。この左右、手を上に上げて左右で頑張ってください。はい、左右10回のキープ10秒。手横と手を立て、耳の横で。足つかないようにね。で、横を10回終わったら縦に下ろして10秒キープ。はい、頑張って。今横やったけども、今度手をついてまっすぐ前に倒す。あ、下ろす。まっすぐ。ね。これで10回やってキープ10秒。で、縦も一緒。手をまっすぐ前にして10秒。これは簡単だね、こっちの方。で、最後10秒ね、しっかりキープね。はい、どうぞ。そう、膝つまだけしっかり力入れて、力入れて。続いて腕立て伏せの、膝ついて腕立て伏せ。これ簡単やんな。膝ついて腕立て伏せ、これ楽やからな。100回いきます。これ100回よ、ドン。脇締めてね、脇締めていくよ。脇締めて、腰伸ばして、腰は伸ばしたまま脇だけ締めて、まっすぐにする、まっすぐに。頑張って。そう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 、正解。そういう感じ。頑張れ。そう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 、いいよ、いい形。そういう感じ。はい、続いては腕立て伏せいきます。腕立て伏せコーチと一緒にやりますね。肘ちゃんとまっすぐ倒す、こうならないね。肘は脇締めでこうなる、こうやらないよ。こうやって腕立て伏せしないね。で、体まっすぐ、まっすぐのまんま脇を締めて1、2、コーチと回数合わせてやります。で、10回終わったらいつもと一緒キープね。ここのまんまキープ10秒。この時にお尻上げたりとか取ったりしないよ。まっすぐのまんま腕立て伏せ、よーい、いきます。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。足を横
横に出すスクワット見てください。手前で足横を出して出しながら曲がる、で戻しながら立つ、出しながら曲げる、戻しながら立つ、これね、これを左右20回ずついきます。はい、よいどん。手は前、手は前、体あんま動かさないで、上体をまっすぐしたまま足だけ前に出す感じ。ここから足がここをこっちまっすぐだ、こっちに足を出すだけでこっち側に曲げる、やって。そうそう、あんま行かない、こっちに行かなくていいよ、このまままっすぐ、まっすぐ倒る。じゃあ今度は、はい、今度はじゃあ逆です。こっからこっちに、でこう、こっちに足出した方の足に曲げて戻る、わかる。はい、これを20回どうぞ、20回ずつ出した方の足に曲げる。そうそうそう、合ってる合ってる、みんな合ってるよ。出した方の足に曲げる、そうそうそう、戻した時にちゃんとまっすぐになってよ、早くやったってダメよ。そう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 、手はまっすぐ前に出したまんま、しっかり出したまんま、前に足上げて、これで女子はしっかり止める、男子は前後開脚でいいよ、前後開脚でいいからね、1分間キープします。足できない人は手壁についてもいいからね、足をちゃんと上げる、で1分止めてから手を離して10秒キープいきますよ。はい、男子は前後開脚ね。はい、よーい、女子いきます、よーい、ドン。はい、足上げる、そう、キープね。はい、頑張ってよ、しっかり上げる、膝つま先伸ばしてね、頑張って。はい、終了。はい、足離して10秒いきます。はい、1,2,3,4、しっかり上げとくよ、5,6,7、頑張れ、8,9,10、はい、でしょう。はい、では反対足いきます、左右逆にして前いきますよ、前、よーい、ドン。
頑張ってキープしてよ。ふらふらしないようにね。そう、壁ついてる人も膝、つま先ちゃんと伸ばして、はい、終了。はい、キープ10秒いくよって話して、はい、足をできる。はい、反対。はい、頭の足中に入れて。はい、じゃあ肩入れやりましょう。肩入れ。肩入れ。肩入れ。はい、じゃあ肩を入れて横にねじります。横にねじる。はい、ねじる。はい、反対をねじります。反対にもねじる。はい、今度は頭こう前にギュッて、はい、頭ゆっくりストレッチ、首のゆっくりストレッチ。はい、今度横にずらして、横の、はい、反対、横に首をストレッチ。はい、いいでしょ。はい、首ゆっくり回しましょう。いきます。はい、じゃあここの三頭筋のストレッチします。三頭筋ストレッチ、ぎゅ、三頭筋。はい、じゃあこっち前で前のストレッチ、腕のね、ここね、上腕三頭筋。はい、反対。はい、さあ今回はですね、Zoom を使いましてステイホームでのジムナストのトレーニング、すべてというかですね、すべてではないんですけどもね、一部なんですけど、本当は何百種類もあるんで、でもこういう感じのことをですね、ずっと、4月末から続けております。
なかなかですね、本当にその場でしかできないトレーニングなんですけども、でも、もっともっとありますから、ね、いろんな、まあ、ジムナストとしてのトレーニング方法たくさんあるんですけども、まあ、ジムナストの練習としましては1日ですね、始まる前に1時間から1時間半柔軟とトレーニングをやって、その後に男子6種目女子4種目の練習に入ります。そして終わってからですね、30分ぐらいトレーニングをしてクールダウンというね、柔軟に入るという形でですね、そうやって結構 5,6 時間練習をですね、トレーニングと、ね、練習を含めてジムナストはやっています。まあ、本当に本格的にね、オリンピックを目指してやってる子たちなんで、もう 5,6 時間でも足りないぐらいなんですけどもね、だいたいそうやって練習をしておりますね。皆さんもぜひですね、今回やったことね、ぜひ試していただきたいんですけども、ただ無理をしないように、これはもう本当に本格的にやってる体操選手のトレーニングでありますんで、皆さんね、できるのは少ないと思うんで、あまり無理をせず怪我をしないようにね、これを見てトレーニングしていただけたらと思います。ということで、ぜひともですね、このチャンネル登録よろしくお願いします。あとですね、グッドボタンもお願いいたします。そして今日やったですね、トレーニング番号振ってますんで、何番はできたとか何番は絶対できないとかですね、そういうのコメント欄にどしどし上げていただけると嬉しいですね。あとはやはりトレーニングに対する質問等ですね、何かありましたらまたコメント欄にお書きいただきたいと思います。さあ、これからですね、こういうトレーニングの方法ね、ジムナストもそうですし、一般にできるトレーニングも上げていきます。あとはですね、種目どんどんですね、これやってほしい、あれやってほしいって来てますんで、これをどんどん上げていくんですけども、まあ、ちょっとこの体育館ね、子供たちが来れないんで、子供たち来れるようになったらどんどんそれを取ってですね、上げていきたいと思いますんで、皆さん待っていてください。ということで、ステイホーム頑張ってください。またねー。